リアンレーブ大阪弁天町は2023年の3月にオープンしたばかりの施設となっております。木下の介護としては大阪で初の施設となります。まだ新しい施設ですので日々新しいお客様をお迎えしております。少しでも早く慣れていただけるようにスタッフ一同サポートしております。当施設では毎日皆様集まっての全体体操や食事前の口腔体操、週に 1,2 回程度の個々の状態に合わせた個別プログラムのリハビリを行っております。皆様が笑顔で過ごせるようにスタッフが趣向を凝らしたレクリエーションを行っております。また好評なのはスイーツイベントです。皆様甘いものが大好きで大好評のイベントとなっております。リアンレーブ大阪弁天町では随時ご見学を受けたまっておりますので、介護でお困りの方や介護施設ってどんなところだろうと疑問をお持ちの方などいらっしゃいましたらお気軽にご来設くださいませ。